私立船橋、浜口くん、特別授じゃあ、授業始めていきます。今日の授業、千葉スカイセーラーズ対 BC リーグ茨城アストロブランクスの試合について授業やっていく。で、今日絶対覚えてほしいことは、ここ。一律船橋高校の商業科が企画運営を行っていると。それと、水部ダンス部、これ応援に参加するから。これ絶対覚えてテストです。で、いつ開催か。4月22日土曜日。どこでやるか。船橋に行ける。1時プレイ。オッケー覚えた？スマルです。はい。お、なんだ船橋開催まであと何日ですか？いい質問。船橋開催まであと10日です。絶対来てください。